マルが聖なる剣を持っている。一体その聖なる剣はどこから手に入れたんだろうか。マルさん、マルさん、その聖なる剣はどこから手に入れたのでしょうか。ん、それはな、秘密なんじゃよ。この聖なる剣はな、昔々村に伝わるとっても由緒ある剣なんじゃよ。そうなんですね、丸さん。ぜひその聖なる剣を見せていただけませんか、丸さん。いや、無理じゃ。これは長老であるわししか扱えんのじゃ。そうなんですね、丸さん。その聖なる剣を研究させてください。今後の人類の発展のためにぜひその聖なる剣を貸してください。丸さん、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 その聖なる剣を、丸村長、丸村長、その聖なる剣を貸してください。丸さん、丸さん、その聖なる剣は何でできているんですか。ダイヤですか、それとも金ですか。何でできているか人類の発展のために教えてください。丸さん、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 ダメじゃ。この剣はわししか扱えんのじゃ。村に伝わる聖なる剣はよそ者に渡すことはできんのじゃ。マルさん、マルさん、そこをなんとかお願いしますよ。マルさん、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 お前しつこいの。マルさん、マルさん、その聖域の剣を地球のために、地球防衛軍のために貸してください。お願いします。マルさん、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 マル村長、お願いします。その聖なる剣を貸してください。やっと貸してくれる気になったですね、マル村長。聖なる剣に貸していただけるんですね、マル村長。よし、仕方ない、しつこいやつめ、特別に貸してやろう。ありがとうございます、丸村長。はい、これが丸村長から借りた聖なる剣でございます。村長、村長、ちょっと貸してくださいよ、ちょっと貸してくださいよ、この聖なる剣。なんかハサミにも見えなくはないんですが、村長、これハサミじゃないんですか。村長が壊したハサミじゃないんですか、村長。ちゃうわい、こっちは村に伝わる聖なる剣じゃい。そうなんですね、村長。ではそういうことにしておきましょう。では村長、皆さんにさよなら言ってください。バイバイ。